暑い中、いつもありがとうございます。今日我々も全力で戦います。そして皆さんと一緒に力を合わせて、勝利に向かって勝ちを行きましょう。よろしくお願いします。3位の鹿児島、15位の長野、まもなくキックオフです。トップ下に入っている花と相手を背負いながら右の五稜へ、そして中に預けます。この位置に木村、そしてサイドを変えていく、さつかまのシュート、ポストの右。さあこの位置からカットインもある五稜、ここは星に預ける、中に預けて山口、倒されてホイッスルはありません。もう一度奪い返した山口、五稜の右足のクロスボール、パンチングそれている、米澤のシュート、左利き、背面中に預ける、そして音泉に通る、シュートに行く、松山ファインセーブ。さあもう一度、今度は高いボール、ファーサイド直接いった、決まった、先制は長野。さあ木村のフリーキック、ニアサイド花戸が合わせる、最終ラインの裏、鈴木を走らせる、こぼれ球、米沢まだある、クリアしていく、ファーサイドヘディングシュート、押し込んだ、同点に追いつきました。ホームの鹿児島もコーナーキックからヘッドでゴールで飛び出しました。山本から前線の米沢、さあ鹿児島のカウンター、山本、これはシュートだったでしょうか。中に預ける、藤森から縦パスが入る、抜け出せるか、松山ファインセーブ。船橋ミドルシュート、ポストに当たった、もう一度バーの上、加藤のパス巻いてくる、足元つなぐ、シュートに行く、ファーサイド、このシュートもポスト、直接行った、決まった、長野勝ち越し。貴重な勝ち越しボールを生み出しました。ホームの鹿児島、ファーサイドシュートで行ったか、コーナーキックに変わります。そして今笛を加えて、ここで試合終了の笛。今日は応援ありがとうございました。まあ、2連敗してすごい、まあ、悔しいと思いますし、でも、まあ、シーズンはまだまだ続くし、
僕たちはまだ昇格も優勝も諦めてないので、次も応援引き続きよろしくお願いします。ありがとうございました。